のリサーチトリップはニューヨークでスノーストームにあった時の過ごし方をご紹介します。さあ、このスノーストームの中に繰り出したいと思います。誰もいない。どうも、再びニューヨークにやってきましたが、スノーストームで大変なことになっております。いつもは賑わっているキャナルストリートですが、ほとんど人がいません。でも私はもったいないのでブロードウェイに行こうと思います。ただ地下鉄は動いているのでしょうか。電車はやってました。よかった。スクエアに着きました。雪ですが観光客は一応いるみたいです。やってるお店もあります。MM はやってます。頑張ってますね。足元はこんなぐちゃぐちゃ。手が開けられません。とりあえず劇場へ向かってみたいと思いますが、こんなニューヨークもあり、足元がですね、もうこんなです。なんと All of Broadway show is closed。 今日はこの雪なので全てのブロードウェイショーがキャンセル終了だそうです。それでも街には人がいる。さすがですね。みんな写真を撮っています。ちょっと楽しいです。どこか空いてるお店がないか探してみたいと思います。外は雪が降りしきる中、私は室内でご飯を食べられるところを見つけました。どんどん人が入ってきます。なかなかお店が開いてません。さあ、みんな避難してきてます。いただきます。腹ごしらえが終わりました。なかなかやってるお店がないので、このオープンを見つけたらすぐに入りましょう。さすがアメリカです。いろんな人がいます。写真を撮っている。なんと吹雪が駅のところまで。みんな傘を差したりフードをかぶったり帽子をかぶったりして、もうので帰宅です。とても滑るので手すりに捕まってください。私はホテルへ戻ります。昨日までの景色が一変。なんとたった一晩でこんなに真っ白になりました。とっても暇なのでホテルの部屋でこんなことをしていました。レストランもすべて閉まってしまうので夕食がこんなことになります。貴重なディナーが。さあ、雪かきが終わっております。1日でこんなに埋もりました。さあ、私はお出かけしたいと思います。チェルシーマーケット、中には入れましたがどこもやってません。このお店がなんとかろうじてやってました。そしてじゃじゃーん、朝ごはん食べれたよ。だけどこれで$17。これはジュースです。やっと野菜が食べられる。で、いただきます。
See me now, that little gang of mine. I'm eating fancy chow and drinking fancy wine. I'd like those Stumble Bums to see for a fact the kind of top drawer, first-rate chums I attract. All I can say is, wow, look at where I am. Tonight I landed